はい、ゲームコレクターの酒缶です。チャンネル登録よろしくお願いします。今週発売されるパッケージゲームをサイトでチェック。今回チェックするのは人生ゲーム4 Nintendo Switch ということで、久しぶりですよね。タカラトミーさんもパッケージで出すのは Wii とかの時代以来じゃないかな、多分。最近はね、最近というか 3DS の時代なんかはね、タカラトミーアーツさんの方からプリパラとかねなんかああいう系のやつのゲームが出てたけど、タカラトミーさんとして出すのは久しぶりじゃないかな、出てたかな。まあまあいいや、はい。ということで、人生ゲーム4 Nintendo Switch。あの大人気ボードゲーム、人生ゲームが Nintendo Switch についに登場ということで、遊び方の動画は長いんじゃないのこれ。長いからなし。長いからなし。ということで、遊び方を見る。遊び方。ゲーム画面は開発中のもので変更になる可能性があります。ということで、1、目指せ億万長者。ルーレットを回して出た数だけ進み、止まったマスの指示に従おう。ゴールした時に最も多くの資産を持っていたプレイヤーの勝利だってあるけど、正直コンピューターのね、でやるボードゲームは、指示をね、従うか従わないか関係なく、もう勝手に従ってます。はい。ボードゲームの場合ね、ちょっと、しれーっとごまかせばなんかごまかせたりね、プレイヤー同士でできたりするんだけど、まあテレビゲームだと多分ごまかせないんでね。はい。で、2、自分だけのアバターを作ろう。パーツを組み合わせて自分だけのアバターを作ることができるぞ。髪型や服装など自分好みのスタイルで楽しもうということで。あれですね。だから、自分もそうだけど、対戦相手をね、彼女とかにして、仮想彼女かなんかにしてね、一人で二人をやったりしたりすると、こう仲良くなったりね、するのかななんて思ってみたり、はい。で、3、自分を成長させよう。マスに止まるとイベント発生。いいイベントではパラメーターが上がったりお金がもらえたりするぞ。最初は将来のためにしっかり、ためにもしっかりパラメーターを上げて自分を成長させよう。中にはレアなラッキーマスもということで。まあ、現在のね、人生ゲームに即してんのか、ゲームだけこう独自展開ってるかちょっとよくわかんないんだけど、まあとりあえず、はい。で、4、自分で職業を選ぼう。パラメーターを上げると、いろんな職業に就職できるぞ。自分のなりたい仕事を選んで、ランクアップを目指そう。中にはなかなかなれないレアな職業も。まあ、ある意味、この、いろんな職業を経験するってところの、こう、コンプリートを目指すって遊び方もあるのかなという感じがします。まあ、システム的にね、そういう、何に職業になったとかあるのかわかんないけど、はい。図鑑みたいなのがあるかわかんないけど、まあ、そういう遊び方もあるよねってところです。で、5、恋愛をしよう。仕事だけでなく、恋愛もできるぞ。パートナー候補とデートを重ね、プロポーズをしよう。見事成功すれば、結婚ができるぞ。将来子供が恩返しをしてくれることもってこと、ちょっと下世話な感じだよね。だって結婚イコール子供じゃないからね、本来。まあゲームだとそうなるんだけど。はい。で、6、資産を増やそう。お金に余裕ができたら物件を購入したり、お宝を手に入れたりして資産を増やそう。最後の結果発表ではしっかり資産として計算されるぞ。中にはラッキーなイベントが起きる物件も、という。まあまあまあ、この辺はね、逆転要素。で、7、カードを使いこなそう。ゲーム内でカードを手に入れることがあるぞ。カードを使いこなしてゲームを有利に進めよう、ということで。まあこれは普通に、ね、ゲームの内容ですよね。本当のゲームの内容ですよね。何一つひねりのないゲームの内容ですね。で、8、楽しいサブマップ。ゲームの途中で通常のマップとは異なるサブマップに行けることがあるぞ。田舎でゆっくりしたい、お祈りをしたい、一発逆転を狙ったり、あ、違う違う、したいって言っちゃった。田舎でゆっくりしたり、お祈りをしたり、一発逆転を狙ったり、疲れてんのかな？まあいいや、サブマップをうまく活用しようということで、まあサブマップって実際の人生ゲームでもあるのかな？なんかあったような気もするし、記憶から完全に外れてたりするし、はい。で、9、ドキドキの結果発表。ゴールした時にお金が少なくても諦めない。
結果発表ではお宝の鑑定や特別賞など弱点の可能性が残っているぞ。最後まで、勝負は最後までわからない、わからない、そうです、その通り。ということで、あれちょっと今ちょっと変な感じになったかな。はい。で、効果10、ボードゲームそのまま、ボードゲームそのままモード10、はい、ボードゲームの人生ゲームをそのまま遊べるモードも搭載、好きなモードで遊ぼう。2016年に発売した人生ゲームを元にしています、ということで。あ、これ珍しいね。テレビゲームになるともうテレビゲーム要素で走ってるのが人生ゲームだったような気がして、いろいろね、あのゲームボーイだったりいろいろ時代ごとに勘違いをしてるねゲームとかもあったんだけど、まあこういう普通のやつもちゃん、まあでも普通のやつは逆に収録しやすいと思うんですよね。あの普通に何らひねりもなく入れられるんで、逆に入れやすいと思うんだけど、まあただこれ文字とかちゃんと読めるかどうかって問題は、まああるのかな。はい。で、モードを見る。はい。ということで、遊べる2つの人生ゲーム。今回の人生ゲームは任天堂スイッチ版のオリジナルの人生ゲーム、人生ゲーム4任天堂スイッチと、2016年に発売されたボードゲームの人生ゲーム、ボードゲームそのままの2種類を遊ぶことができるぞ。今書いてあった通りですね。で、オンライン対戦、オフライン対戦ができると。で、まあ、一人で遊ぶ。CPU 相手に一人でも遊べる。CPU には知力自慢や恋愛好きなど様々な性格があるぞ。一人でも楽しい人生ゲーム。はい。で、みんなで遊ぶ。4人まで一緒に遊べるので、家に集まってみんなで遊ぼう。近くの人と遊ぶ。各自がスイッチとソフトを持っていれば、近くの人と遊べるぞ。ネットで遊ぶ。一緒の場所でなくて、いなくても、一緒の場所にいなくても大丈夫。オンライン対戦ができるので、離れた家族や友達とのいつで、友達ともいつでもどこでもオンラインで楽しめる人生ゲーム。はい。ということで、期間設定。時間や目的によって遊び方を変えよう。まあ、これ最近流行りです。まあ、最近昔からあるか。あの、何ターンとか、何ターンって決めるのは別にいいんだけど、この、あの、いわゆる、ほんわかとした想定プレイ時間っていうのが結構ね、結構遊び方でずれるんですよね。はい。だから一生モードっていうか一生でいいじゃんね。一生モード、通常のモード、赤ちゃん時代から最後の時代まで遊ぶ、すべて遊ぶことができる。人生ゲームをすべて遊べ、楽しむなら、これ。てか、そんなに時間かかんのかな、一生モードって。普通のボードでやって、もそんな1時間とかで終わるよね、大体。テレビゲームのね、ボードゲームっていろいろボリューム入れちゃったせいで、こう、長くなるのがね、基本だから、もしかしたら、数時間かかるのかもしれないですね。で、子供だけモード。赤ちゃん時代から高校生時代まで、子供時代だけを遊べるモード。遊んだデータを保存でき、大人からモードで選択して遊ぶことができる。順位決めのない育成モード。楽しいのかな。で、大人からモード。大人時代前半から、こう、最後の時代、最後の時代ってなんだよ、最後の。大人時代だけを遊べるモード。設定されたデータから選んで、大人時代をスタートできる。子供だけモードで保存したデータから遊ぶことも可能。時間のない時におすすめ。まあ、ここは割と、そうね。だから何時間ぐらいかかるかってところで、やっぱ遊び方変わるね、これは、本当に。で、これは何？結構ほんわかとしたね、絵になってますね。で、トップページに戻ると。で、はい、スペックが、人生ゲーム4任天堂スイッチは2023年10月6日発売予定で任天堂スイッチで、価格が6600円税込み。ジャンルがボードゲームで、プレイ人数が1から4人、オンラインマルチプレイ対応となっています。はい。ということで、まあ、これはね、まあ、二つのモード、あの、一般的なね、人生ゲームを遊べるっていうのは、割とこう、いい感じがしますよね。うん。2016年だから、ちょっと待って、2016年って古いな。7年前。7年前のボードゲーム、なんでだろうね。まあ、でももしかしたら、本家の人生ゲームのボードの、何々バージョンとかよく出るじゃないですか。でも2016年ってさ、令和になってないから、多分令和バージョンとか出てるけど、そういうのじゃなくて、多分、スタンダードな人生ゲームなんだよね、多分。うん。
まあ、そういう意味で2つ遊べるのはお得な気がするんだけど、人生ゲームって結構ね、カードによって結構ゲテモノ扱いされることも、なぜだろう、普通に、ね、普通に移植して普通に遊ばせてくれればいいだけなんでね。まあだから、普通のモードに対するね、そのオリジナルのモードの方がどんな感じの、ね、評価になるかってところがポイントかもしれないですね。まず、モードゲームね。まあまあ、興味があれば、どうぞといった感じでしょうか。はい。